ということで第8カ国目インドに到着しました。結局歩くことにしました。重いね。もうちょっとだ。お疲れ。着いたね。まあちょっと休んで元気になってから散策してみるか。おはようございます。おはようございます。今日も行きますか。じゃあとりあえずね、あのデリーについて一泊は空港の近くの宿で撮ったけど、ちょっとこれから行きたい場所もあったりするから、今日はなんかデリーで、まあ、一番でかいニューデリー駅っていうところの近くの宿に今日構えて、でそこからまあニューデリー駅で明日その移動したい場所へのチケットを事前に予約できるみたいだから、そこに行ってみようか。行ってみよう。 Thank you. See you next time. See you.リキシャに乗って駅まで行けたらいいね。1キロちょいあるから。何円ぐらい？50円ぐらいなのかな、相場は。もうちょっとかな。100円ぐらいか。このチャレンジしてみよう。テンパン？あ、no no no temple. This? We just want to go to the station. Station? Yeah. 80 rupees station. Okay. どっか寺行かないかみたいな言ってきてる。テンパン？あ、テンポ。No no no. No no no.狭いね。でもだいぶバックパックが一人分あるからね。バックパックが一人分あるわ。初めて力車乗ったね。楽しいね。楽しい。20ルーピーしか握れんかったけど、まあそんなもんだ。まあ150円ぐらいだ。安いな。これ歩くって考えたらね、結構20分歩くのきついからね。うん、そうだね。10ルーピーチ、sorry、10ルーピーチ。何の10ルーピーなんだろう。あがん。何だったんだ。何だったんだ。何も売られないのに10ルーピー出せって言われて。恐喝のそれだよ。What is your name? Chika. Yeah.Temple, maybe next time. No change, change. No change. No change. Only 500. これ先に言ってもらわないと困るよな。さっきもらったコインが。あ、いやいやいや、コイン。よかった、ボットプライドこれ。じゃあつけたね。でもやっぱあれだな、なんかお釣りねえからっつって。細かいやつ持っとかんとぼったくられるね、これは。なんだかんださ、昨日のちょっと商店行ったじゃん、ちっちゃい。そこでもさ、なんかお釣りしれっと、うん、ぼったくられそうになって、420ルピーいるはずのお釣りが320しか渡されなくて、これおかしくないって聞いたら、こう割り割りみたいな。確信犯。マジで確信犯だよな。ちょっと気をつけんといけんわ。ちゃんと確認しないと、ね、そうだね。小銭いっぱい持っとかんとな、その上で。行きますか。到着。行くぜ。ホテルまで歩くか。なんかもうカオスだな。すげえ声かけられるね。なんか変なシール貼られそうになって、なんか貼ったら入団せんといけんぐらいの宗教の感じ出てたけど。なんかもう道がどれかわかんない。おお。助けてくれ。はい、じゃあホテル。はい。No, no, thank you. Yeah, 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 yeah. Ah, oh, shitty. Who's there? Ah. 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 Ah.互いに言いたいことがありすぎる。まあ無事に着いたということで、今日のお部屋はこんな感じです。いいな。ね。
これでまあ1700円ぐらいかな。十分でしょう。わ、マジやん。だいたい近い。ねえ。近い。そうか。ちょっと休憩しますか。休憩しよう。行きますか。はい。はい。とりあえず腹ごしらえだね。うん。ただやっぱ明日、まあ、予定通り行けば17時間の移動をして次の場所に向かうから、結構ね、そのインド経験者の方から、長距離移動の前はインドカレーとかそういう地元のもんは腹壊すかもしれんけんやめた方がいいよって言われてるからね。ちょっと隣にマクダナルドがあったのでそちらに行ってみましょうか。マクダナルド、マック行こう。行こう。そうか、ヒンドゥーで牛食べれないからビーフ系は全部ないんだね。開いてんじゃん。ハロー。 Are you country? Country are you? Japan. Japan. Yeah. 仲良くなってアイスクリームくれるみたい。このおじさん、なんでかよくわかんない。俺のもありがとう。なんでアイスクリームくれたんだろう。ありがとう、 Thank you。 ナマステ。シンプルにアイスクリームをごちそうしてもらった。どういう状況。インド人大好きになった。インド人大好きになった。なんか一応ちょっとさ、なんかそうやって詐欺みたいな感じとかよく聞くけどさ、全くそんな感じじゃなかったからさ、シンプルにアイスくれてちょっと話してどっか去っていったよ。テコンドーの先生ですね。そうそう、結構有名な選手、韓国人の選手知ってるっぽかったよ ね。ナンバーワンプレイヤーって言ってた。すげえな、普通にいい経験だった。マック来てよかった。Where's the ticket counter for foreigners? For foreigners. 払い回しにされる感がすごいわ。開いてないね。閉まってるな。No, no, I just want to go to IRCS. No, thank you. I'm exhausted. Thank you. 今回もご視聴いただきありがとうございました。自宅にいながら世界を旅した気分になれる動画をほぼ毎日配信していますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。そして皆様からの応援が動画更新の励みになります。高評価やコメントで応援してもらうと嬉しいです。また一緒に旅しましょう。バイバイ。